油がね、これブラシでガラスでいいんだ。そうそうそう。ペット。あと待って、根元がちょっと待って、別のがいかんし、根元がもうちょっとね、今1本食ったら1本は良かった。これよかばい、もう1本食ったよ。一瞬ファイヤーしたけん。塩加減はどうやん。辛い。辛い。ちょっと振りすぎたか。ネギマ。鶏皮。バランス的に美味しそう俺。ステーキ肉ってこれだけ？あ、そうか、1万やねんね。これかさよとはさようか。まあでも電気つけだけいい感じに明るいね。いいね。やっぱ周りに炭を広げるといい感じ。焼けてる？皮おいしい。皮と盆地であと1本ずつ。皮意外と美味しかったな。今日も焼いていこう。安くてもアメリカ産牛肉はうまかね。